くっそ、花粉が舞う季節になってきた。くしゃみが止まらん。そういえば目を開けたままくしゃみってできないかな。チャレンジしてみよっと。目ん玉が飛び出るの？意外と知らない人体の秘密を紹介。1分間で役立つ話。花粉症の人は登録してね。実はくしゃみをするとき、人間は反射的に目を閉じます。これにはしっかりとした理由があります。くしゃみは速度にすると時速300キロもあり、これは新幹線と同じ速度です。その空気圧を目を閉じ、鼻孔を広げることで負荷を逃します。もし目を開けたままくしゃみをすると眼球脱臼といって目が飛び出してしまう可能性があり大変危険です。アニメのように飛び出して戻ってくればいいのですが、皆さんはやらないようにと言っても案外難しそうです。ちなみにあなたは異性の人へと二重どっちが好きですか？ぜひコメント欄で教えてね。